はい、レオンチャンネルです。本日紹介するのはこちら、仮面ライダーライダーマスクコレクションボリューム13です。今回のボリューム13は今までまだデビューしてないやつですね。ラインナップはこんな感じで、いまいちちょっと微妙な気がします。まあキバーラとかウィザードのフレームスタイルはいいですね。今回は半額の200円でゲットしました。ちなみにマスコレがあればガイムの映画の CM も再現できます。ということで3つ買ってきましたので3つ一気に開封します。ではまず1つ目、で今回も出したら発光台座で複眼を確認しようと思ったんですけど、マスクはちゃんと残ってるんですけど、なぜか台座が見当たらないんですよね。ちなみに狙うはフレームスタイルとキバーラです。ガンガン G とかこの辺はいらないですね。いきます、せーので。とお X ストロンガー、ストロンガーですか、なんだろう、ストロンガーですね。ストロンガーはまだいい方ですね。では2つ目、せーのドン。ん、なんすか、おーバースね。バースはもう持ってるんですけど、今回は発光バージョンなんですよね。うわー、せっかくいいの出たのに発光台座が見つからない。最後ウィザードかキバーラお願いします。せーのドン。ストロンガー、ストロンガーかぶっちゃいましたよ。では3つ一気に開封します。はい、まずバースですね。もう前後はめたら完成ですね。はい、できました。安定のかっこよさ。そして残りはまさかのダブルストロンガー。これははめて、角もはめれば、はい、できました。これはこれで悪くないですね。そして3つ並べるとこんな感じです。今回の結果は、ストロンガー、ストロンガー、バースでした。1回の開封の中で、被ったのは初めてですね。でもちゃんと昭和テイストっぽく、マットな質感で作ってありますね。バースは前にレビューしたものと、ほぼ一緒です。発光台座が見当たらないので、ワップで代用しましょう。光ります。これでバースにはめていきます。おお、かっこいい。思いのほかちゃんと発光しますね。燃え上がるっぽい感じで発光します。この流れでストロンガーいきましょう。ああ、まあ光ってないですね。光が漏れてるだけですね。こんな感じです。ということで、今回のマスコレはちょっと微妙な感じでした。はい、ということで仮面ライダーマスコレのボリューム13を紹介しました。まあ、今回はちょっと残念な結果でしたけど、もうすぐ新しいマスコレも出ますので、ニューバージョンが出たらまた買います。それと新たな遊び方もできますね。以上、仮面ライダーライダーマスコレクションボリューム13の紹介でした。